はい、どうもこんばんは、武蔵先生です。ということでですね、本日は3月の20日土曜日でございます。時刻はね、21時もうすぐ半になろうというところですね。それではね、早速アロマテラピー検定対策講座2021第7回目やっていきたいと思います。チャプター4ですね。プラクティスパワー、はい、ここのチャプターはね、結構長めとなっております。アロマテラピーを実践するというところですね。ここから本格的に、アロマテラピーのことについて学びます。実践編でございます。テキストの34ページは、綺麗なお姉さんがアロマテラピーを実践している写真ですね。ですので、そのお隣35ページいきましょう。アロマテラピーを楽しむということで、そう、アロマテラピーを楽しむ具体的な活用法のね、紹介ね、基本的な注意点や希釈濃度について覚えましょうということでございます。ですね、まずですね、衛生管理をきちんと行いましょう、ね、使用器具ですとか、この手紙とかですね、あとお部屋の環境ですね、これを清潔に保つと。で、いろいろなね、材料とか器具を使うんですけれども、ビーカーとかね、使ったらね、その都度無水エタノールなどでね、消毒してもらうとね、いつもね、清潔に保てると思います。保存期間に注意ってなっておりますね。で、アロマクラフトをね、作る場合に、植物油を中心として作るね、クリーム類、あとはお水を入れたアロマスプレーですね。主にね、大きく分けると大体この2種類になるんですけれども、お化粧品とかはね、まあ、その派生みたいな感じなんですけれども、ここに書いてありますね、水が含まれるもの、まあ、アロマスプレーなんかはね、1週間から2週間ぐらいで使い切るようにしましょうね。やっぱり水だからね、その劣化しちゃうんでね。で、植物油などが中心のオイルやクリームなどは1ヶ月が目安ですね。まあ、早めにね、使い切るに越したことはありません。ですので、一度に大量に作らないで、使い切れる分だけ作る。下行きましょう。ここでね、精油の希釈濃度についてね、いよいよ登場でございます。精油を肌に使用する場合は、必ずね、1% 以下の濃度に薄めてから使うというのが AEAJ のね、鉄則になっております。で、ここに書かれているのが、ボディに使用する場合は 1% 以下、ね、で、あとデリケートな部分ですとか、敏感肌の方とかねになると 0.1% から 0.5% の濃度までこうね、さらに薄めて使うというふうにね、推奨しております。2020年の6月改訂版でない、ね、それより古いテキストをお持ちの方は、事前にパッチテストを行って確認しましょうとなっておりますけれども、パッチテストは現在テキストからは削除されておりますので、ここはね、無視してください、うん、で、精油の適数の、ね、計算方法、例えば、ね、どれくらいこの量に対してどれくらい入れたら 1% になるのか 0.5% になるのかというのを計算式でね、簡単に出すことができます。で、例えばですね、ここに書いてある通り、 50ml の、まあ、植物油ね、植物油で 1% の濃度のトリートメントオイルを作りたい。 1% っていうのは100分の1ですよね。で、小数に直すと 0.01 になります。ですので、 50ml×0.01 を精油の1滴の量で割るとね、精油の1滴というのは、このドロッパーからポタって垂れる1滴の量なんですけれども、こちらは1滴が 0.05mm で計算します。そうしますとね、答えがね、パッと出てきますね。 50ml の植物油に対して 1% のトリートメントオイルを作りたい場合はですね、10滴必要ですよと。10滴で 1% になりますと。下に表があるんですけれども、これ実はね、この計算式を使わなくても、このように 10mm、20mm、30mm などのこの切りのいい数字の場合はですね、簡単にね、 1%、0.5% 出すことができるんですね。例えば 30ml の植物油に対して、じゃあ 1% 濃度をね、トリートメントオイルを作りたい場合はですね、これね、 1% の場合は単純にね、5で割った数字、30÷5、6ですよね。で、ここ見ていただくと6滴ってなってますよね、その量に対して5で割れる数、5で割った数が 1%、10で割った数が 0.5% になりますのでね、覚えておきましょう。試験の問題の出方によっては、ね、この
単純な計算だとね分かりにくいものがありますので、そういった場合はこの上の計算式ね、量に 1% をかけて精油1滴の量で割るというね、この計算式は必ず覚えておきましょう。はい、ではね、次のページね、次のページはですね、アロマテラピーの材料について、これも最新のテキストではない方はアロマテラピーの機材についてと書かれておりますが、2020年6月改訂版のテキストをお持ちでない方はここをね、アロマテラピーの材料についてというふうに置き換えて読んでください。精油を希釈する際にね使う材料を機材と呼びますと書いてありますけれども、基本的に精油を溶かすための材料のことなんですね。なんですけれども、精油が溶けにくいものというのもその機材に今まで含まれておりましたので、機材という言い方はね廃止になりまして、材料もしくは素材というふうにね言い方が変わりました。それがね去年の6月からですね。材料を使う理由と目的、精油というのは元の植物の状態よりもギューッと濃縮された状態なんですね。ですので直接原液を肌に使うということは NG になってます。そこでこのね材料、まあ、主にですね植物油ですとかエタノールなどを使いまして精油を希釈する、薄めて使う、それがこの材料を使う理由ですね。精油は油となじみやすく水に溶けにくい性質を持っていると、ね、ですのでアロマスプレーのようにお水を使ったアロマクラフトを作る場合はですね、先に精油を無水エタノールね、そうこれ無水エタノール、薬局で1000円前後ぐらいで買えます。ちょうどね去年の緊急事態宣言のね第1回目、一発目の緊急事態宣言が発令された後ね、これもねもう転売、もうねどれくらいだったかな、これ1000円ぐらいのものなのに1万5000円ぐらいでね売られてたケースもありましたんで、今はね多分普通に買えると思います。無水エタノールでまず精油を割ってから、希釈してから薄めてからお水を加えて作ると、植物油の場合はそのまま植物油に精油を溶かすと。でね、材料の種類ございますね。でトリートメントで使うこの植物油をはじめ無水エタノールですよね、あと蜜ろう、蜜ろうというのは蜜蜂のこの伏線というところから出る分泌物ですね、蜜ろうですね、あとはクレイとかね、重曹とかクエン酸とかね、あとグリセリンね、さまざまなものがございます。で、ね、そのお隣、37ページですね、ここではね植物油、ということで、6種類ね紹介されております。この中で初めてアロマトリートメントをねやってみようという方のおすすめ植物油はスイートアーモンドオイルもしくはホホバオイルですね。でこの今ここに書いてあるね6つ、アルガン、オリーブ、スイートアーモンド、ホホバ、マカデミアナッツ、この中で一番リーズナブル安価で手に入るのがスイートアーモンドオイルになりますね。でこのスイートアーモンドオイルはどのような肌質の方にも合うオイルでね、さらっとして馴染みよくて、かなり使い心地のいいオイルとなってます。あとですねこのホホバオイル、こちらも、どのような肌質の方にもね合うオイルなんですけれども、この6つの中で唯一このホホバオイルというのは油脂ではないんですね。他の植物油というのは油脂なんですけれども、ホホバオイルというのは植物性のワックスに分類されるんですね。植物性のワックスなんですけれども精油を希釈することができます。そうこの中でね、この1番のねアルガンオイル、これ読んでみますと 100キロ、100キロの実からわずか1リットルほどしか取れないという希少なオイルと書かれている通り、非常にね高級なオイルになります。ですのでアロマテラピー始めたばかりの方はですね、スイートアーモンド、ホホバあたりから始めてみるのがよろしいんじゃないかなと思います。武蔵先生はねこの中ではマカデミアナッツオイルを好んで使っておりますね。ここにね載ってるアルガン、オリーブ、ビタミン E がねとても豊富なんですけれども、マカデミアナッツオイルもビタミン E が豊富で、なおかつ比較的ね手に入れやすい価格になっておりますので、武蔵先生はねこの中では一番マカデミアナッツオイルをね、好んで使っております。で植物油はですね精製されたものと未精製のもの2つあるんですね。で精製されたものは匂いとかもねほとんどなくなります。未精製のものは若干匂いが残るので、その匂いが気になる方は精製されたものをチョイスするとよろしいかと思います。ただしですね精製すると
栄養価が若干下がってしまいますので、武蔵先生は未精製をね好んで使っております。お値段はですねどっちも同じなので、ご自身のね好みに合わせてお選びいただければよろしいかと思います。各オイルそれぞれの説明は各自読んでおいてください。次のページいきましょう。38ページですね、水性の材料ですね。精油を水に溶けやすくするためのこのエタノールね、こちらですね。今ちょっとね武蔵先生の家にある水性の材料はこのエタノール、無水エタノールだけになっちゃうんですけれども、その他にはですね、グリセリンですとか、フローラルウォーター、あとお水ですね。グリセリンは分かりますよね、保湿のね成分が豊富に入っている。でこの3番の芳香蒸留水というのは別名フローラルウォーター、これアロマショップに売っております。これは何かと言いますと、水蒸気蒸留法で精油を採油した際にできる副産物ですね。でこの方法で採油した際にですね、最終的に精油の成分とお水に分かれるんですね。でその精油の成分を精製したものが精油として売られるんですけれども、残ったお水ですね、このお水の中に若干ですね水溶性の成分というのが溶け出してるんですね。でこれをフローラルウォーターと言います。これねアロマショップ行くとだいたい1000円ぐらいから売っております。ラベンダーウォーターですとかオレンジフラワーウォーター、ローズウォーター、各種類のねフローラルウォーターが売っております。でこちらは特にね薄めずにそのまま化粧水としてもお使いになれます。化粧水ですとか、あとお化粧品を作る際の材料としてもね使うことができます。お水ですね、お水は薬局で売っている精製水、が、最も一般的なんですけれども、その他にねミネラルウォーター、飲料水、などでも大丈夫です。で以前は水道水をおすすめしなかったんですけれどもね、今現在は水道水でも大丈夫ですよ、 OK ですよというふうにね記載されておりますので、わざわざねそのお水をね買ってこなくても、ご家庭にあるお水でもねアロマスプレートをねお作りいただいて大丈夫です。でその他の材料、39ページですね、ここでは8つ紹介されております。蜂蜜、重曹、シアバター、クレイ、天然塩、蜜蝋ですね。アロマをやられてない方でも多分ねほぼほぼわかるものだと思いますけれども、この中で説明しておきますとね、この蜜蝋ですね、ビーワックスって呼ばれるものね、これはミツバチのね伏線から出る分泌物なんですよね。でこのねこれ見ると7番と8番これね精製されたものとね未精製のものですね。未精製のものがこのね色がついている。で精製されるとこのようにね色が抜けてちょっと白っぽくなる。武蔵先生はねこの未精製のものを好んでねよく使っております。クリーム、リップクリームとかもね作れます。でねこの4番のクレイですね、このクレイは泥ですよね、ミネラルがたっぷり入った泥ですね。で以前の動画でクレイパックしてる動画があるので、もしよろしければねそちらもご視聴になってくださると嬉しく思います。40ページ、用具についてですね、アロマテラピーを楽しむために使用する用具類ですね。はい、ここにざーっと13個かな、紹介されておりますね。ここもね、各自読んでおいていただければよろしいかなと。どれもね手に入れるのが難しいものはねみんなございません。アロマショップでしたり雑貨屋さんでしたり量販店などでね、買えるものばかりですので、例えば計量スプーンとかこういうねガラスの器とかはですね100円ショップのものでもね全然大丈夫ですのでね。鍋はねこの湯煎とかするのに使うんですね、蜜蝋などをね。 IH コンロなんかをね使われる方、キャンドル作りでもね武蔵先生もよく使うんですけれども、放浪性のお鍋がね一番おすすめです。1000円ぐらいで買えるかな。はい、それではね42ページいきましょう。アロマテラピーの利用法ですね。はい、1番芳香浴法って書いてありますね。こちらはですねお部屋ですとか、あとこうティッシュとかにね精油を染み込ませてこうポケットにね入れといて揮発する精油の香りを楽しむ、これも芳香浴法になります。精油を空気中に拡散しまして手軽に香りを楽しむ方法ですね。楽しみながら心身のバランスを整える方法ですというふうに書いてあります。次のページですね、43ページにこのね4つの楽しみ方というのが記載されております。はい、まずね一番ね本当ね一番お手軽なのはコットンですとかハンカチ、あとティッシュなんかにね1滴2滴垂らしてもらって、こうねデスク周りに置いたり胸ポケットとかにね忍ばしたりとかして手軽に芳香浴が楽しめると。次にねお湯に垂らしてってなってますね。これマグカップ等に
熱湯を注ぎまして、そこに1滴2滴垂らすんですね。こういうマグカップにね、熱湯を注いで精油を垂らして置いとくだけでもね、そこでこう揮発していく、この湯気とともに精油の香りがね、こう立ち広がるね、それを楽しむ、好きなデザインのカップでね、アロマ専用のカップを一つ作ってみるのはいかがでしょうか。芳香拡散器を使って、この芳香拡散器はですね、42ページにもありますようにね、こうアロマディフューザー、アロマディフューザーのね、紹介動画もありますので、よろしければね、ご覧になってください。このようにね、ミストが出てくるタイプですとか、天然木とかでできててね、もう天然のアロマディフューザーと言われているもの、もうただ精油を垂らすだけ、垂らして置いとくだけっていうもの、あとはキャンドルウォーマーなどがありますよね。あとアロマライトですね。アロマライトはキャンドルウォーマーのライトバージョンというふうにね、思っていただければ結構です。そのコンセントに直接差し込むタイプからコードが伸びているタイプとね、種類は様々ございます。アロマライトの場合はなかなかね、その拡散するまでのね、時間が結構かかったりするんですよね。ライトの熱でね、揮発させていきますので、キャンドルウォーマーとかね、このミスト式のディフューザーなんかに比べると香りの拡散はね、若干緩やかになりますね。ただつけっぱなしにしてもね、電気代がかかるだけで火事になったりしないんでね、そこが安心のポイントですね。あとお部屋の間接照明とかにもなりますので、ズボラな方なんかもね、アロマライトっていうのはなかなかいいんじゃないでしょうか。はい、で44ページは、写真ですので次のページ行きましょう。45ページアロマスプレーですね。アロマスプレーを作っておくといつでも気軽に香りを楽しめますということでね、武蔵先生も最近ちょっと作ってないんですけれどもね、30ミリのね、このアロマスプレー用のボトルというのをたくさん持ってますので、その以前ハンドメイドでもね、こうたくさん作って販売とかもしてたんですけれども、これね、簡単に作れます。このまず無水エタノールで精油を希釈してね、よく溶かしてから容器に移して、その容器にお水を入れて完成です。で使うときは必ず毎回よく振ってから使うと。これではね、その先にね、ビーカーにね、もうお水を入れてから多分容器に移すってなってるんですけれども、まあね、どちらでも構いません。武蔵先生的にはね、まあお好みの方法で作ってください。ビーカーの中で混ぜてしまうか、その容器に移してから混ぜるかの違いだけですのでね、まあただテキストには先にビーカーの中で完結させているので、その作り方でね、皆さん実践いたしましょう。46ページ、沐浴法ですね。アロマバスです。精油をお湯に垂らしてね、全身浴や部分浴をすることを沐浴法というんですね。で、このアロマバスはですね、バスタブにお湯を入れて、まあ、全身浴、半身浴、あと部分浴法というのもあるんですね。洗面器とかたらいなんかに、このね、手の、大体この手首のあたりぐらいですね、ですとか足のこのくるぶしの上ぐらいまでをつけて、風邪とかひいていて入浴できない時とかなんかには、この主浴法ですとか足浴法というのがね、おすすめですね。短時間でこうね、体も温まりますしね。最新のテキストでは直接お湯に精油を垂らすのではなくて、一度ですね、植物油などで精油を希釈してからお湯に入れて使うと。でバスタブの場合ですね、最大で5滴ぐらいまでですね、もうそれぐらいで十分なんです。で半身浴をする場合は3滴までというふうに載ってますね。多くてもね、5滴以内にしてください。それを必ず植物油で割ってから、希釈してからバスタブに入れると。ここは47ページですね。その全身浴、半身浴、主浴法、足浴法って載っております。でそれぞれ滴数の目安が書いてあります。で必ずですね、お湯に直接精油を入れるのではなくて、植物油で精油を希釈してからお湯に入れるようにしましょう。足浴法なんかでしたら、ぬるくなったらね、こうすぐにね、熱いお湯を足してもらったりとかね、してください。その一番下ですね、テンション、こう注意ですね。いろいろ注意事項が書いてありますね。お湯を足すときは火傷に注意ですとか、あとですね、その適数。精油によって香りのね、強い弱いってあるんですけれども、香りがね、弱い精油なんかだとたくさんね、入れてしまいたいと思いがちなんですが、必ずこのね、使用適数というのは守ってくださいね。香りの強い弱い、弱いからってたくさん入れていいというわけではないのでね。ここに書いてあります、柑橘系スパイス系の精油はね、皮膚刺激を感じることがあると。以前ね、武蔵先生オレンジスイートでアロマバスをしたんですけれども、5滴しか入れてなかったんですけどもね、ものすごいね、ピリピリしましてね、皮膚刺激肌で体感いたしました。ですのでね、敏感肌の方は柑橘系の精油はちょっと注意した方がいいかもしれないですね。スパイス系の精油、ブラックペッパーとかジンジャーとかですね、こちらもね、結構皮膚刺激がありますので、アロマバスとかでね、使うときは注意しましょう。
低い濃度でね、1、2滴程度でちょっとね試してみるのがいいかもしれないですね。皮膚に何かしら刺激を感じた場合ね、その武蔵先生がオレンジスイートでアロマバスをした時みたいにちょっとピリピリってね来たら、すぐにね水だと冷たいから、まあ、お湯で洗い流しましょう。で、全身浴なんかはですね、その結構ね体に負担がかかるんですね、その水圧とかで。長風呂好きな方もいらっしゃるかと思うんですけれどもね、あまり長時間入浴はね避けた方がいいかもしれないですね。あとね、武蔵先生結構熱いお湯が好きなんですけれども、42度以上っていうのはねあまり良くないみたいですね。なんかねテレビでやってましたね。落ち着きたい、リラックスしたい時はぬるめのお湯ですね、だいたい38度ぐらいかなのお湯で、そのシャキッとしたい、リフレッシュしたい場合は熱いお湯、42度ぐらいのがいいのかな。ただそれ以上熱いお湯になるとあまり体によろしくないらしいのでね、そこは気をつけてください。昔ね、あの銭湯、今は最近ね銭湯ってなくなっちゃいましたけれども、銭湯ってねこう3つあるんですよね、お風呂が。そのぬるいのと普通のとすごい熱いの、うん、あのすっごい熱いのにね、なんかよくじいさんとか入ってましたけれども、あんまり熱すぎるお湯ってもね体に良くないのでね、だからまあ大体暑くても42度ぐらいまでにしといた方がよろしいかと思います。はい、ということでですね、一応今回はここまでにしときます。チャプター4は一応2回に分けて動画をねアップする予定でございます。武蔵先生ね、この文章を丸々読むことはしないので、各自ねしっかり読んでおきましょう。この動画がための参考になった、一緒だよね、面白かった、楽しかった、その他もろもろグッドボタンお願いします。あとね、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。